なんかさ、言ってることあるんだけどさ、リンカがさ、ツイッターにさ、X にさ、宮本亜美ちゃん、NMB48 さんの宮本亜美ちゃんのなんかグッズを僕ファンの方に送ってもらいましたみたいな言ったじゃん。さ、私もね、本当に宮本亜美ちゃんが可愛くて大好きなのね。でさ、だから本当に X もフォローしてるんだけど、リンカも好きじゃん。だからさ、リンカからさ、あの LINE が来るんだけどさ、あのこの前もあの生誕地見てファンの方からいただいたみたいな感じで連絡来て、やーってなるじゃん。そしたらさ、でもその前もね、なんかアミタンから認知もらったみたいな、なんかアミタン配信来てくれたみたいな言っててと思って、はじまみたん大好きなんだけどとか思いながら、そう、X もフォロバされたとか言ってたのね。へぇーみたいな、羨ましいと思いながら、なんか前髪でさ、本当にちょっと待って、本当にね、あみたんがね、可愛い、羨ましい、マジで。リンカ何て来たっけな。だからNMBさんの公演行こうってめっちゃ話してるので、7月2日にさ、アミタンの生誕祭があったじゃないですか。でもリンカがアイアライブだから、リンカがアイアライブだから被ってていけないなーと思って、もう世代交代前夜公演なんか終わっちゃうから、マジであれなの、マジでかわいい、アミタン。かわいそう、宮本亜美ちゃん。なんか、あの、NMB さんの、その、オーディションみたいなやつ見て、YouTube で見てて、かわいいと思ってたんです。でも私、みんな好きなんだ、中期生さん。二瓶まなみちゃん？かわいい、かわいい。かわいい。でもツイッター多分フォローしてない気がする、私。ミヘイ、かわいい、この子か。テンナちゃんとかも、アミタン、アミタン、タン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 、かわいいんだよね、本当に。マジでかわいいっていうのを、ほぼこの私のアミタン好きアピをするための配信のようなものです。私も好きなのにと思って、と思ってショールームしました。マジかわいい。そう、リュウトウかわいいんだよね、マジで。リュウトウかわいい、かわいい、赤ちゃんみたい。なんか私、赤ちゃんみたいな子がさ、好きなんかもな。あ、そうなんですよ、アミね、渋井美奈さん、 HKT さんの方がなんかショールームで話してくださってたみたいで、それでな、なんかね、ツイッターをフォローしてくださってて、アミもフォローしました。イエーイ本当に会って喋ってみたいですね。昨日大内さんがアミちゃんの生誕デート来て配信してたらしいね、だって。嬉しいですね、ありがとうございますありがとうございます。アミも生誕ティー欲しいですね。これアミタン T シャツです。アミタン T シャツ着てるの。アミタンから返信があって話せました。嬉しい。しべちゃんが、そう、昨日、そう、私としべちゃんがずっとアミタンの、アミタンが好きですっていう、アミタンが好きなんだよねみたいな話をしてたんですよ、渋井ちゃんと私で。でそしたら私のところにこちらが届きまして、でアミタンから X のフォローも返されまして、ショールームもフォローしてくださって、それを全部みなに自慢したんですよ。こうでこうこうでみたいな言ったら、みなが
みなももっとみんなにショールームで公言しとけばよかったみたいなことを言ってて頑張ってます。みなもだからみなにもみなもねよろしくお願いします。そうやっぱね口に出せばつながれる。かわいいよね普通にこれ。かわいい。これで次のリンリンの生誕的にパンダ採用率が上がりました。いやパンダはねさすがにアミタンのなんでパンダはさすがにね使えません。アミタンにしか似合わないです。アミタンの T シャツファンの方が、そうファンの方がプレゼントしてくださいました。ありがとう。写真もそうアミタンも喜んでくれたの。